プロの酔っ払いなのよ。一線を越えない酔っ払い、はい、もうその辺はもう紫雀師匠の域に行ってんじゃないかなっていう50代の男が2人で家飲み。花丸大吉どっちかがもっと食えたらもっと俺たちは、ね、上行ってるよ。そこの三食が細いこれ花丸大吉一番弱いところね。一口でいけんって自分でいつも思う。もうこれで俺来週まで行けます家飲み花大木曜夜10時。